和歌山県北部で揺れを検出。茨城県南部で揺れを検出。栃木県南部で地震。推定災害震度2。緊急地震速報。Earthquake early warning. 第2報受信。震央。栃木県南部。深さ 130km。現在地の予想震度。0.4。主要島はすでに到達している模様。地震情報。午前0時49分頃、最大震度1を観測する地震がありました。この地震による津波の心配はありません。震源地は栃木県南部。震源の深さは110キロ。地震の規模を示すマグニチュードは 3.7 と推定されています。
最大震度1の地震が発生しました。